株式会社 AI によるデモ音声です。勝ち時計は1分24秒6のコースレコード。株式会社 AI によるデモ音声です。川田優雅騎手は JBC レディスクラシックに続く2連勝を飾った。株式会社 AI によるデモ音声です。5番人気で道中最高峰だったサンライズノバ吉原博人騎手が内から差し込んで2着、逃げた4番人気のモズスーパーフレア松若風磨騎手がさらに半馬審査の3着に粘った。株式会社 AI によるデモ音声です。松山騎手サクセスエナジー7着、着順を見ていると思った以上に走りきれなかったかなと思います。これはデモ音声です。前走は強い競馬をしてくれたが、どうしてもムラがあるところ